はい、どうも少年おじさんてっちゃんです。今日は日曜日に行くキャンプのための薪をちょっとね、こんなとこへ取りに来ました。ちょっと倒木を切ってね、集めたいと思います。汗かくな、頑張ろう。じゃあ結構あるな。
よいしょ。はい、疲れた。とりあえずね、1泊分ぐらいは家にもあるし収穫できたんで、まあ、このぐらいにしとこう。ちょっと小腹が空いたんでラーメンでも食おうかなと、いつもの場所へやってきました。これ札幌一番塩ラーメン食べよう。あちゃちゃちゃち。いってらっしゃい。できたかな。じゃあいただきます。あ、うまい。これね、ファミチキパンズ。どうだこれ、ファミチキパンズにファミチキを挟んで食べよう。
焦げた。焦げた。まあいっか。あちゃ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 。挟んでいただきます。うまい。めっちゃ水冷たかった。体凍るかと思ったね。わざわざ入んなくてもいいのにな。というわけで、あれ今日何しに来たっけ。薪を取りに、薪拾いに来て、結局水入っちゃったね。というわけで、今週の日曜日、次の日曜日、日月でどっかのキャンプ場へ行きたいと思います。それではまたその時のキャンプは YouTube で載せようと思います。ぜひ見てください。今日はこれまで。じゃあねー。